描いてみたいと思います。うちのお庭でもう20年ぐらい咲き続けている彼岸花ですね。じゃあ紙です。今日の紙はストラスモアですね。2M サイズに切ってます。ちょっともうちっちゃめにね切ってみました。絵の具はホルベインでピロールレッド、クリムソンレーキ、ガーボンジーノーバ、セルリアンブルー、バーンタンバ以上5色で描いてみたいと思います。下絵ですね。これちょっとね下絵描くって言ってもほぼほぼ不可能っていう感じですので、大体の位置取りだけをね描いてみようかなと思います。右上からの光ということにしますね。真ん中あたりに主役となる、大きくこう一輪描きますね。そして2輪目3輪目がかすかにこの辺に入るかなっていう程度ですね。花の構造なんですが、一輪の花の花びらっていうのは12345枚のね花びら、細いんですけど6枚です。一つの茎にこれの場合は6個ついてますが、その花によって5個だったり7個だったりするようです。でおしべですね。おしべがやはり6本ですね。でめしべが同じように見えるんですけど、先っちょに花粉の入った薬がついていない、これがめしべですね。ちょっとだけ長いかなっていう感じなんですけど、ちょっと同じように見えます。全部赤く塗ってしまうと結構辛い感じがしますので、花びらのうち何枚かを白抜きしますね。それからおしべ、めしべもやはり白抜きをしてみようかと思います。6枚の花びら全部を白く抜くっていうことではなくって、たまたま白く見えましたよっていう、そこだけにマスキングをかけておきますね。結構ねくにゃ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 っと曲がっています。あんまり忠実に再現しようと思ってもなかなかもう無理ですねっていう感じですね。でおしべめしべが非常に長い。おしべめしべを全部抜く必要はもちろんないですし、抜いてもあんまり意味がないので、この辺にね白くスッと通ってると感じがいいんじゃないかなって思えるところにマスキングをつけておくっていう感じですよね。はい、このくらいにしておきますね。そうですね、茎もちょっとだけ白くね抜いときましょうか。あんまり茎を目立たす必要はないんですけど、一応ね1本ちょっとやっときました。じゃあこれで乾かしますね。マスキング液ね乾きました。じゃあね彩色に入っていきます。下塗りをやってみますね。右上からの光っていうことなので、あまり暗くならないようになるべく明るい暖かい雰囲気にしたいと思いますね。まずガーボンジーノーバーです。ここへ持って中心よりもちょっと右上ですよね。こういうとこに持ってきます。水筆でしっかり伸ばします。下塗りですのでね、あんまり細かいこと気にせずにしっかり伸ばしてください。そして、同じ筆でピロールレッドですね。オレンジ色になりますね。黄色ガーボンジーが混ざりますので、オレンジ色になるわけです。でこれもしっかり伸ばします。そして同じ筆でクリムソンレーキを溶かします。だから黄色からだんだん赤色へグラデーションを作っていくっていう感じですね。でこれもしっかり伸ばします。ティッシュでこういうね筋目が立たないように、特にこの端っこの方ですね、しっかり取っておきます。で今日はサップグリーンを使いませんので、
ここにセルリアンブルーとバンタンバーがあります。これを混ぜることによって緑っぽい灰色になります。でこれにちょっとガーボンジを入れますね。そうするともっと緑っぽくなります。これをちょっとこの辺り茎があるだろうなと思えるあたりにちょっとだけ入れて、これもしっかりぼかしておきます。ピロールレッドとクリムソンですね、これを混ぜてきれいな赤色を作りました。これをこの中心に投入します。で当然まだ濡れていますのでじわっと伸びていきます。はい、これでね下塗りがだいたい終わりました。じゃあこれで一旦乾かしますね。はい、下塗りがね乾きました。じゃあね細かい作業に入っていきたいと思います。右上からの光なのでこの主役の花で言えばこちら側が暗い、こちら側が明るいってことになります。でまずこちら側を描いてみますよ。クリムソンだけ溶かしました。雰囲気だけ取っていきますね。マスキング液を置いてあるわけなんですが、あんまり気にしないで描いていきますね。でその次はちょっとピロールレッド入れますよ。と当然のことながら、重なり合うわけですね。入り乱れてるっていう感じですよね。ごちゃごちゃに見えるわけです。あんまり気にしないで、次々に描いていきますね。ガーボンジをちょっと入れました。筆の中で合わす程度の方が綺麗かもしれないですね。で向こう側はガーボンジを多めにして描いてみますね。向こう側なので裏が見えてるっていうことになるわけですけど、あんまり気にしないでなんとなくそれらしく描いてみるっていうぐらいのことかなと思います。これで4つね花がこう描けました。ここにもう1個描きますね。ちょっとねクリムソンを増やしますよ。ほとんどねもう重なっててごちゃごちゃにしか見えないねっていう話なので、あんまりご丁寧に描かないっていうことですね。でこれで中心の一輪が描けました。次に向こうの一輪を描きますね。で少しね薄く描きます。結構明るくしますよ、ガーボンジ入れてね。で水を足してかなり薄くします。これで、向こうの方に見える花の一部を描くっていうことですね。描いてんだか描いてないんだか分かんないねっていう程度のことで、いいんじゃないかなと思いますね。そして今度手前、下ですね、ちょっと下向きに描いてみますね。細かいこと気にせずに雰囲気だけを捉えていきますね。そしてこれにしべを描きます。しべはあんまり薄いと細いからわからないのでクリムソンぐらいでいいんじゃないかなと思いますね。なるべく思い切ってシューッと描きます。から向こうもね、向こうはちょっとね少しガーボンジを入れて、ちょっと薄くしますよ。はい、から下ですね。下もねあんまり細かいこと気にしない。はい、そして、細い小さいね筆でおしべの先の薬ですね、花粉の袋をちょっとだけ描きます。
もうこれもクリムソンでいいかなと思いますね。もっと暗くしたければちょっとアンバーを入れてもいいかなと思いますね。非常にちっちゃい。でちょっとだけねこれを散らしますよ。クリムソンが多いかなっていう感じですね。はい、そして茎を描いておこうと思います。灰色っぽい色ですね。セルリアンとアンバー、セルリアン多めですね。薄く描きますよ。花は3つしか描いてないんですけど、実際はもっとたくさんあったんですよっていうつもりで、もうちょっとね増やした方がいいかなと思いますね。そして、こちらの方ねちょっとこうやってにじませておきますね。スパッタリングをした上で茎の先がどこで途切れてんですかっていうのが分からなくなるぐらいにしときます。でお水をねさらにちょっとねかけておきます。はい、じゃあこれで乾かしますね。しっかり乾かして、マスキング液も外しました。仕上げに入りたいと思います。後ろのこの2つはそれなりに雰囲気出てると思うんですけど、この中心ですねはっきり分かるように描いた方がいいのかなと思いますので、もうちょっとね細かい作業していきますね。今マスキング液を外したところのこの白地ですよね。もう少しきれいに形を整えていこうと思います。クリムソンレーキですね。ピロールレッドです。この花びらですよね。これが向こうへこういうふうにくるりっと巻き込んでいますよっていうのが、はっきりわからないねっていう感じになっていましたので、ちょっとねこういうはっきりわかるようにしておきます。真ん中のこの葉脈にあたる部分なんかもね、ちょっとこういうふうに書いておくと具体的な感じがしますよね。はい、そしてここの柄の部分ですね。これが緑色をしているわけです。実際はねセルリアンとバンタンバで緑色っぽい灰色を作ってここへ持ってきますね。でここからこの下のこの茎へつながってくるよっていうことです。もうちょっと緑っぽい方がいいので、ガーボンジをちょっとね入れますね。セルリアンとガーボンジで完全な緑色になりますので、これをもうちょっと入れときますね。少し緑っぽい色にしようかなと思います。はい、そしてこっち側の花に行きますね。こっちはもうちょっとね今さっきの赤よりはガーボンジを増やしてもうちょっと明るい色にしようと思いますね。こちらもちょっとやっときますね。そしてしべですね。しべも
白く抜けてるしべの重なる感じで、細い赤い線を引きますね、細く。ここがねちょっと白地が多すぎるので赤を足して、お水でぼかしておきますね。それから、こちらに2本ねちょっと足しましたので、向こう側にねまだまだたくさん花があるんだよっていう前提でこれを入れたわけです。なので少しねクリムソンにセルリアンを少し入れて、ちょっと紫がかった色にしますね。暗い方で奥の方なんですよっていうことで、ここにちょっとね暗い色を入れました。これを少しぼかして、なるべくしべの部分は残しながらぼかした方がいいかなと思いますね。これ先にやっとくべきだったかなと今ちょっとね反省してるわけですけどね。はい。そして、ちょっとね始末をしておきますよ。じゃあねこれで一応完成にしたいと思います。サインねここに入れときます。はい、最終的にね少ししべの数を足しました。からここもちょっとだけね埋めておきました。今度こそ本当に完成です。